何の冗談だ。見たまんまだ。なら白旗打ってこい。笑わせんじゃねえよ。てめえらなんかな、俺一人で十分だよ。僕が一人で来たんだったらタイムを張って決着をつけるべきだろう。青いな。お前にはあいつの本当の力が見えてね。ほら、なんでお前らまで来るんだよ。あ？俺らの娘だろうが。おい、なんじゃあの星、素敵な星だ。足引っ張んなよな。隙があったらお前も食うぞ。てめえの心配しとけ。うちの大将に随分なことしてくれるじゃねえか。しっかり見とけよ。一年坊主。
滝谷源氏、屋上まで上がってこい。そこで怠慢だ。お前らよ、
こいつ俺の客だからよ。よっかよ。お金あるよ、お金。早く行けよ。体調はどうだ。だから絶好調だって言ってんだね。やるじゃねえかおっさん。借りは返すぜ。We got some.
だがここで終わりだ。めんどくせえな。さっさと済ましちゃおうぜ。この下りは屋上だ。おい、使いどかせ。おい、おい、やつだ。すみません。食べれましたよ。誰だお前。漆原亮って言います。お前か。洲本やったな。僕あなたに憧れてるんです。だからスズランの芹沢を倒した男って呼ばれたい。竹谷、お前が行けよ。こいつ俺にやらせろ。あ、お前足、お前外れくじ引いたぞ。スズラン打倒は尾藤真紀夫と俺の悲願だ。てめえ叩きのめしてその夢果たす。Yeah!
神さんも買いかぶりすぎだよ。蹴りつけようぜ。
世話が焼けるな、うちの大将は。うるせえ、肩借りんぞ。兄貴の夢を担いでくれてありがとう。今度は俺があんたの夢を担ぐ番だ。待ってろ、スズラン。